やっほー。トミカミニカーズへようこそ。ピカピカのワーキングカーをいっぱい開封しちゃうよ。最後までワクワクしてね。わあ、かっこいい。これ好き。わあ、トミカのロングトーイングトラックがあるんだ。このトラックが好きだ。さあ、トラックに積み込んでください。トラックを回転させて、棚に他のトミカの働く車を並べてみましょう。わあ、かっこいいですね。このトミカ好きです。あなたはどのトミカが好きですか？コメント欄に書いてください。それではトミカのおもちゃの車を1台ずつ箱から開けてみましょう。
やっほー。トミカミニカーズへようこそ。ピカピカのワーキングカーをいっぱい開封しちゃうよ。最後までワクワクしてね。わあ、かっこいい。これ好き。わあ、トミカのロングトーイングトラックがあるんだ。このトラックが好きだ。さあ、トラックに積み込んでください。トラックを回転させて棚に他のトミカの働く車を並べてみましょう。わあ、かっこいいですね。このトミカ好きです。あなたはどのトミカが好きですか？コメント欄に書いてください。